した。臨時急行の伊勢原駅が到着をいたします。代々木上原に到着です。臨時急行の伊勢原駅です。臨時急行の伊勢原駅が発車をいたします。この間ドアが閉まります。閉まるのはご注意ください。ドアが閉まります。この後の列車は42分発の各駅停車本厚木となります。各駅停車は8号での到着です。前後ろの網が停車をいたします。前寄りに来てお待ちください。到着まではそれぞれお待ちください。なお本日は台風19号の影響によりまして原の新松坂5社の流出がございました。その影響でその区間は全線終日運休とさせていただいております。本日原野から新松坂は終日運休が決定しております。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたしております。終点の代々木上原です。今度参ります電車は12時49分発の急行の秦野駅です。2台目の発車は12時53分発各駅停車本厚木となります。急行秦野駅が10両編成で参ります。車内にお忘れのないようにお願いいたします。その後到着の列車は急行の秦野駅です。
電車の到着まではもうしばらくの間お待ちください。お待たせをいたしました。各駅停車本厚木行きが到着をいたします。
発座間の線路におきまして土砂が流出した影響で、その区間に関しましては終日で運転を見合わせております。次の発車は1番ホームから急行秦野行きです。1番ホーム急行秦野行きが10両編成で参ります。1番目、本田電車、福井駅停車新宿駅です。新宿駅まで走り参ります。間違いか。